昭和33年1月発売され、吉田さん自身が胸を張って作曲家と名乗るようになった代表作が有楽町で会いましょう。歌ったフランク永井さんも名実ともにビッグの仲間入りを果たした思い出の作品です。あなたを待てば雨が降る、濡れてこぬかと気にかかる、ああビルのほとりのティール、雨も愛しや歌ってる甘いブルース、あなたと私の合言葉、有楽町へ会いましょう。男と女、その間に美しくまた切ない夢と恋の花を咲かせる吉田メロディーの魅力は、すべての人の心に染み通っていく。なぜ泣くの、まつげが濡れてる。好きになったの、もっと抱いて。泣かずに踊るよ、もう夜も遅い。私が好きだと、好きだと言って、風呂は青くほのぐらい、とても欲しくはないのね。とても可愛い、会いたかった。男は気まぐれ、その時だけね。うるさい男と言われたくない。焼くのはおよしよ。このまま別れてしまったら、もう二度と会えないよね。
気がする。せめてもう少しでいいから一緒に歩いていてほしいね。いいでしょ。さよならとさよならと街の明かりが一つずつ消えてゆく消えてゆく消えてゆく。その手を早く離しておくれ。涙を早く拭いとくれ。明日の晩も会えるじゃないか。さよならとさよならと霧が流れるビルの影。泣かないで泣かないで泣かないで。わがまま言わず帰っておくれ。今夜はこれでさよなら。明日の晩も会えるじゃないか。19日の法要をね、はい、済ませてきましたから、はい、もう仏様になったと思いますね。はいはい。霊前から仏前って本当に仏様ですよね。ですね。ですからまあおかげさまで国民栄誉賞をいただいて、それから受賞をいただいて、それを持ってあちらへ遠くへ旅立っていったんだと思いますね。そうですね。先生は気丈夫な人ですからね。痛いとか苦しいを言わない人だし。絶対言いませんでしたね。でしたね。とうとう。でもまあね、皆さんがね、いい大人になってくれたから、もう本当にきっと喜んでると思いますよ。自分が一番ここの、うん、こまあ下級生ではないけど、結構で彼がもうだって50だろう。超えてんだろう。見えて先輩それ言うとそれみんなの上ですから。でも奥様いつまでも若いから僕はね、あの心丈夫だけど本当に。いえいえ、とんでもないです。頑張ってお守りくださいませ。ありがとうございます。ホタル飛びあやめのふるさと水ぬるむ坂東太郎の川風に乗って流れる歌声は17歳の歌子がさん。これは彼のワンマンショーで使ったイントロの言葉でございます。いたこのいたろちょっと見れば白状そう淡い鳥それでいいのさ。あの移り気な風が吹くまま西東なのによ「なぜに目にくるいた子がさ」
の子かわしもいた子がさ。写真家秋山翔太郎さんをして日本一の美少年と言わしめた、その恵まれたルックスで若い女性を魅了した三田明さん、極めつけの一曲はもちろんこの曲でしょう。美しい10代。白い野バラを捧げる僕に、君の瞳が赤く笑う。いつも心に二人の腕に夢を飾ろう、綺麗な夢を、美しい十代、十代抱いて生きよう、幸せの花。遅くなるからさよならしよう、話し合ったら尽きない二人、明日またねと手を振り合えば、丘の木立に夕日が赤い、美しい十代、十代抱いて生きよう、幸せの花。人生を共に耐えてこそ人間味あふれるこんな歌も生まれるのです。何から何まで真っ暗闇よ、筋の通らぬ言葉かり、右を向いても左を見てもバカと
男の夢がある。なんだかんだとお説教じみたことを申してまいりました。そういう私も日陰育ちのひねくれ者、お天道様に背中を向けて歩くバカな人間でございます。真っ平ごめんとおでを振って歩きたいけど歩けない、嫌だ嫌です、お天道様よ、日陰育ちの泣きどころ、明るすぎます、おいらには。訃報に接するほぼ3週間前になるんでしょうか、高田浩吉さんが亡くなりました。もう日本の歌をはじめ大晦日なんかのご常連でまた嬉しそうに扮装されてねえ、あのね、今年の1月でしたかね、ある方の新年会にね顔を出した時に、あのお嬢さんの美和さんが来たんです、うん、でお話ししてたらね、このテレビ東京のいわゆる暮れの番組ね、はい、あの日本の年忘れの歌を聴いていてね、そして歌ってるんですって、ご一緒に中の歌を、うん、だからまだ大変元気なのよという話を聞いたんです、私が。あ、そうですか。じゃあぜひ今年の暮れはというお話をしてたら急変なさっちゃった。チータは高田さんと共演された思い出は、はい、あの1ヶ月公演でご一緒に新内流しをやって、うん、1ヶ月舞台、はい、それで先輩が、涙を抱いた渡り鳥を歌ってくださって、私に白鷺三味線を歌わせていただきました、これはいい思い出になったね、もうとっても優しくて、もう本当にいろんなことを細かく教えていただきました。そうですか。そして先輩が、例えば一番先に上原敏さんが亡くなる、そして後になって庄司太郎さんが亡くなる、その先輩たちの、それもポリドールの先輩たちの歌は私が受け継がなきゃってことをよくおっしゃってましたね。つまり高田さん主演で赤城の子守唄の映画、その主題歌が庄司太郎さんの歌ったあの歌。土手の山に若手任せ、好きなの子は口任せ、しょんがいな、しょんがいな、久々に銀幕に登場したのは昭和28年新東宝作品晴れ姿伊豆の佐太郎でございました。もちろん主題歌も大ヒットしました。故郷見た朝、物
さえ渡る赤城の山に立てこもる中次身内の円蔵が吹く横笛にしみじみとヤクザ個性の末押し泣いてくれるな月踊り男心に男が惚れて息が止め義理の悲しさは生みの親より名を勝る育ての親の勘助に泣いて刃を振り上げた忠次身内のいたわりの朝太郎首を小脇に勘太郎背負い登る赤城の山坂よ庄司太郎さん赤城の子守唄泣くのよしそれでは一つ皆様方にご紹介しましょうか。この歌謡界で最長老、まあ人類の中でも最長老と言われているのかなと思われるんですけど、塩勝さんでございます。いきなり参りますが、おいくつになりました？90歳と5ヶ月でございます。しかしあれですね、今現役でもって庄司太郎さんと今日までずっと、まあ、今日まで亡くなるまでお付き合いがあったっていうのはもう塩さんしかいないんじゃないですか。そうことにね、はい、庄司先生はね、はい、私も早稲田なんですが、はいはい、早稲田の大先輩でございます。 そうですね、はい、それで彼は満鉄の、はいはいはい、
図書館長が来ておられて、はいはいはい、そしてクラシックでもって立ちたいって言うんで、はい、東京で随分苦労されたんですね、はいはい、いや僕ね一回ね聞いたことあるんですよ庄司さんにね、うん、こんなあの同じご自分の歌をね何千回何万回お歌いになって飽きることありませんかって怒られましたよ。私はね必ずステージに立った場合にはこれが私のコンサートだと思ってると、こういうような言い方されましたあの方は。その庄司さんのお歌をですね、はい、塩さん今ずっとお歌になってるでしょ、はい、これどこに何か原因があるんですか。原因がありますよ、はい、先輩のね、はい、歌をね、はい、とにかくいい歌をたくさん歌ってるんですから、はい、これは庄司さんの歌と言ったって庄司さんが作詞作曲したわけじゃない、はい、やっぱり素晴らしい作詞家と作曲家が作った、これは昭和の万葉集だと私は思うんですよ。なるほど。庶民の心を歌った歌が多いんでして、はい、まあ自分の歌の鏡としてね、はい、歌わせていたんで本当にお粗末で申し訳ないんだけども、やはり年を取って一つの目標を持っていきないともういつの間にかおかしくなっちゃうと思います。さあそれではせっかく塩さんがそうおっしゃってくださったんですから、そうですね、参りましょうか。塩さんの歌でいきましょう。はい、凍てつく町をそりがゆく、ふるさと遠く離れして、思いはされど届かぬ君に男なくする酔いもある。吹雪にタックでゆく国境の町、塩まさるさんが歌います。そりの鈴さえ寂しく響く、雪の鳩に誘われ観音様へ、鐘に追われて竹屋の私、幼き頃の思い出は流れて沈む隅田川、儚い恋の春の雪、庄司太郎さんに島倉千代子さん花を添えて隅田川。あなたが20歳、あたしが17の時よ。いつも清本のお稽古から帰ってくると、あなたは竹屋の渡し場で待っていてくれたわね。そうして二人の姿が水に映るのを眺めながらにっこり笑って寂しく別れた。本当に儚い恋だったわね。泣けます今でも。
あれから私が芸者に出たものだからあなたは会ってくれないし、いつも観音様へお参りするたびに回り道して懐かしい隅田のほとりを歩きながら一人で泣いてたの。でももう泣きますまい。恋しい恋しいと思っていた初恋のあなたに会えたんですよ。今年はきっときっと嬉しい春を迎えますわ。Oh.
忘れたはずのあの人に、遠い縁のあの人に、夜ごと夢見る切なさを、思い出多きあの人に、酒は涙かため息か、浅草神田銀座から思い出の街新宿へ、軽快なこの曲に昭和2桁のニュー古賀メロディーを垣間見ることができます。花咲き花散る宵も銀座の柳の下で、まずは君一人君一人会えばゆく杉恭二さんと浅草道明子さんの共演、昭和47年の映像です。何か言おうと思っても女房にゃなんだか言えません。そこでついつい嘘を言う。なんですあなた。いや別に僕はそのあのパピプペパピプペパピプペポうちの出かけの挨拶も、帽子を開けてのただいまも、なんだかブクブク気が引ける。なんですあなた。別に僕はそのあのパピムペパピムペパピムペポうちの女房にゃ機嫌がある。遠い日のこと、母と姉に連れられてふるさとを離れた思い出を涙で書いたという並木道でした。
りして故郷を捨てた甲斐がない遠い寂しい日暮れの道で泣いて叱った日産の涙の声を忘れたか町に住んでいました、歌を勉強したくて東京に出て小林先生に弟子にしていただきましたが、今となってはこういった庭掃除雑巾がけ、それにレッスンの日々、まあ、一つ一つが僕にとって貴重な思い出になりました。年内一鳥の島だ見えぬ鏡にいたわしや曇る今宵の金屏風垂れの戸がやら儚いことの糸春の盛りの若い葉にむせり泣くようなこぬか雨君は悲しい今は人の妻幻を止めて伊豆の山々行けば月はあくまでも冴えて我が心にギターのむせり音は響く近江俊郎さん切々として歌います。湯の町エレジーです。伊豆の山々月やI'm sorry.
たいて散る涙、今宵ギターもむせびなく。久保幸恵さんをご紹介しましょう。ご一緒に本拠節。バカな顔してまた帰る峠道に咲く秋の花、青紫の林道峠、島倉千代子さんです。私にとっては歌こそ命です。嬉しいにつけ悲しいにつけ思い出が染みている私の歌。ある日先生ご自身で私の家にこの観音様を持ってきてくださいました。
私はそれを古賀先生ご自身の心として、そして私の歌の支えとして朝夕拝んでおります。先生の心の歌をいつまでもいつまでも大切にしたいと思っております。グラスの底を傾けて飲み干す酒は別れた人の未練溶かした涙酒。昭和54年の映像です。悲しい酒。別れた後の心残りを未練なのね。あの人の面影、寂しさを忘れるために飲んでいるのに、酒は今夜も私を悲しくさせる。酒よ、どうしてどうしてあの人は諦めたらいいの、諦めたらいいの。好きだ。